東日本大震災で全てを失った僕がどうやって半年で都会で一軒家を持つことができたのか、その秘密を知りたい人は他にいますか？ファーレン長崎はアウェーで津永元金沢に 2-1 で競り勝ち、2年ぶりの開幕戦白星を挙げた。長崎は前半23分、フォワード永井亮が右サイドからドリブルで中に切れ込み、ペナルティーエリア内に入ったところから左足を振り抜く。シュートは右ポストを叩いたが、ゴールキーパーの背中に当たって跳ね返り、ゴールマウスに吸い込まれた。今季セレッソ大阪から完全移籍で加入した背番号9が開幕戦で移籍後初ゴール。試合後のインタビューで、開幕戦だったし、自分が点を決めてチームを勝たせるという気持ちがあったと語った永井は、得点シーンについて、利き足ではない左足だったけど、振り抜けたので、打った瞬間に入ったと思ったと振り返った。1点リードで折り返した後半5分には、右サイドのフリーキックから、ディフェンダー村上雄介がヘディングシュート。愛媛から、加入の新戦力が追加点を決め、勝利を手繰り寄せた。金沢も後半13分、カウンターで抜け出したフォワード水永翔馬がゴールキーパーもかわして無人のゴールに流し込んだが、反撃もここまで。金沢は2年連続の開幕戦黒星となった。